Engine for the Life。 車で行こうです。今回紹介するのは WRC から生まれたトヨタの小さなスポーツカー GR ヤリスです。新型 GR ヤリスはモータースポーツを起点とした車作りやプロドライバーなどからのフィードバックによって世界中のあらゆる道でも思い通りに操れ、誰もが安心して意のままに運転できる車として誕生しました。2020年9月に発売された GR ヤリスですが、今回のマイナーチェンジではボディのスポット溶接の打点数を増やしたり、構造用接着剤の塗布範囲を拡大するなど多岐にわたって手が入ったことで全面改良と言っていいレベルで進化。その乗り味気になりますよね。そうですね。はい、ということでポイントを見ていきましょう。2024年4月に発売された進化型の GR ヤリス。エクステリアはモータースポーツの現場の声を反映した機能的なデザインとなっていて、フロントバンパーはメンテナンス性を考慮して左右中央の3ピース構造になったほか、リアのコンビランプが一文字につながる一体感のある形状となりました。インテリアはダッシュボード周りを刷新、操作パネルとディスプレイをドライバー側へ15度傾けることで視認性と操作性を改善。またドライビングポジションを25ミリも下げ、それに合わせステアリングのチルト&テレスコピック作動領域も変更されています。さらにセンタークラスターの上端を50ミリ下げて前方視界を拡大させています。パワートレーンは 1.6 リッター直列3気筒のターボエンジンで、従来型より出力・トルクを磨き上げ、最高出力は272馬力から304馬力へ、最大トルクも370ニュートンメーターから400ニュートンメーターへと向上しています。トランスミッションは6速の MT のほか、新たに8速の AT を選択することも可能になりました。トヨタ GR ヤリスの価格帯はご覧のようになっています。かなり力の入った改良ということで、実際の走りがどうなっているのか気になりますよね。そうですね。はい、ということでこの後はいよいよ試乗に行きます。今回は走りとデザインにこだわった最上位グレード RZ ハイパフォーマンス、これの8速 AT モデルを高速道路とワインディングで試します。WRC から生まれたトヨタの GR ヤリス。今回は最上位グレードの RZ ハイパフォーマンス、これの8速 AT モデルを岡崎五郎が試乗します。Engine for the Life。 さあ今日は大幅に進化してきた GR ヤリスに試乗しています。で、今乗っているのが RZ ハイパフォーマンスの8速 AT 仕様ということで、大きなニュースとして AT モデルが追加されてきたということです。とはいえ単に AT 化したわけではなくて、この DAT という名前が付けられていますが、とにかくスポーツ走行でも邪魔しない、そういう AT を目指したということです。こうやって乗っていると、パフォーマンスだけ上がったんじゃなくて、よりなんか乗り味も良くなったなと、そんな印象があるのが面白いですね。今ザラザラの路面走っています。で、それなりにザラ感とかロードノイズは伝えてくるんですが、路面の凹凸ですね、乗り越えた時のその振動の収まりであるとか、それからちょっとうねった路面での足のしなやかな動きとか、そういうものがなんかね、前のよりも良くなっているので、全体的に乗り味がより上質感という言葉あえて使いますけど、上質感が出てきてるんですね。さあ料金所からのフル加速です。はい、ものすごい加速感と同時に、これ4駆なので
この有り余るパワーを路面に余裕で伝えてくれます。フル加速でも車がこうよれたりとか、そういった感触、なんか不安にさせるような成分の動きっていうのは全くないですね。この直進安定性もいいですね。もう四輪駆動ということもありますし、それからボディの剛性も高いしということで、もう車自体が直進をする、まっすぐ走ろうという意志の強さ、これがねすごく強いですね。そしてこのちょっと切っていった時のこのスムースな車の動き、遅れも全くない、これもいいですね。さあワインディングロードに入ってきました。まあこういうところに持ってくるとやっぱりこの車のポテンシャルがさらにはっきりと出てきますね。もうとにかく安心感の塊です。でもちろん速いということはあるんですけれども、それ以前にもう車が思った通りに動く、そして予想外の動きをしないということで、もう車に対する信頼感がめちゃめちゃ高いレベルにあるんですね。なので本当にこういうところでもリラックスして安心して運転していられます。さあ細かいコーナーが連続する区間に入ってきました。もうこういうところに来るとこのコンパクトなボディが生み出す軽快感であるとか扱いやすさ、本当にいいですね。やはりラリーのベース車っていうのもこういうところ走るのに適したボディサイズを使っている、それがヤリスだというところ、まさにこのサイズ感の生み出すメリット、ここに持ってくるとはっきりと分かります。いやしかしこういう走りをしてて感じるのは、もう300馬力オーバー400ニュートンメーター、それを 1.3 トンという軽いボディに組み合わせている相当速い車なんですが、ある意味そのじゃじゃ馬感っていうのをほとんど感じさせない、そういう振る舞いを見せるっていうのも僕がこう予想外だった部分なんですよね。これはですね、シャシーとかボディとか四輪駆動のシステムとかそういった部分でこのパワーをしっかりと受け止めているからこそ出てくる味なんだろうと思います。でもちろんこの今走っているワインディングロードでも十分楽しいんだけれども、さらにこの車の味わい、魅力を味わい尽くしたいんであれば、当然これはねサーキットに持っていくのがベストということになります。この車をねもし買ったらそういうサーキットを走る機会みたいなものをぜひね持っていただきたいと。でそういうところに持ち込むとさらにこの車の魅力を深く理解できるようになると思います。はい、それでは燃費の報告です。今回およそ300キロ走ってリッターあたり 9.8 キロとなりました。ともちゃんどうでした？はい、これと別の機会にサーキットなどを走ったんですが、マニュアルモデルは車と息を合わせて走る要素がより密度が高かったし、でもこの DAT ってすごいですよね。そうだね、 DAT の D はダイレクトの D だからサーキットでも全然楽しめるでしょ。ハンドル操作に集中して楽しみました。さてここでトヨタ GR ヤリスのときめきポイントです。まずはフロントバンパーなんですが、これバンパーのロアサイド、これ分割構造になっていることで一部ぶつけても交換しやすくしてくれてるんですよ。でさらにロアグリルなんですけど、これスチール製のメッシュを使っていることで、例えば競技とかでぶつけてしまってもそれを自分で手で引いて歪みを直して競技に復帰できるっていう嬉しさもあるんですね。でさらにブレーキ踏むとハイマウントストップランプって従来窓の上の方にあったりしたんですけど、下に内蔵することで後付けのリアスポイラーがつけやすくなったんですね。でそして運転席、競技だと4点式のシートベルトなんかつけたりするんですけど、それくくりつけられててもハザードスイッチが押しやすい位置に変更されたりしています。でさらにはこの新開発の8速 AT、 これはオートマ免許でもスポーツドライビング楽しめますし、あと手引き式のパーキングブレーキも。なるほどね、はい、これでジムカーナ出ようとかやってくるっと回るためには手引き式のパーキングブレーキの方が競技する人には絶対喜ばれるもんね。そうなんですよね。でそういうあたりも考えて競技からのフィードバックをねこれに生かしてるっていうのよく分かりましたね。はい、この後は担当者の方にお話を伺います。
はい、それで GR ヤリスの開発責任者斉藤さん、そしてこの車を走りながら開発した大島選手に来ていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まず斉藤さん、はい、これ手に持ってるものからちょっと説明してもらっちゃおうかな。はい、2021年の初戦、全日本ラリーの初戦ですね、はい、勝田紀彦選手が乗って、GR ヤリスで初めて出場した時に、いきなりエンジンがブローしちゃった、はい、その本当現物になります。確かになんかこうゴツゴツになって壊れてますよね。はい、実はこれが私たちこんなこと起きると思ってなかったんですけど、森蔵さんがいわゆる GR ヤリス出てからがスタートだぞということで、スーパー耐久と全日本ラリーで鍛えていく、で壊すぞって言ってくれたのがそのままやっぱり壊れたんですね。でこれのおかげで今回の GR ヤリスの新しいエンジンに生きてきてます。なるほどね。なんかその斉藤さんよくね、壊してくれてありがとうってドライバーさんに言ってたりっていうのを僕はいろいろなところで聞くんですけれども、これはやはりそれが開発の糧になるっていうことですか？本当に美味しいネタというか、こう壊していただくことで限界が見えるんですよね。そうするとその限界を超えるためにどうすればいいかということを一生懸命エンジニア全員でメカニックと一緒に考えて、技術技能がこう溜まっていく、そして市販車に、このサイクルが今非常に回っています。斉藤さん、そのモータースポーツと市販車がかなり近いっていうものは、具体的には市販車にどういうメリットをもたらすとお考えですか？こうやって市販車を開発する段階、それから市販車を発売してからもまだ鍛えていくっていうことを繰り返していくと、今までトヨタが評価していたレベルをはるかに超えて限界を出す、タイヤの本当摩擦限界を超えたところでプロのドライバー、そしてマスタードライバーが鍛えていくことで、見えてなかったものが見えてくるんですよね。例えばで言うとタイヤの性能で隠れちゃっている車の巣のところ、体幹部分ですね、その辺が如実に出てくるんですね。そういうところをこう浮き彫りにしていただいてるっていうところがすごく僕らにとっては美味しい技術のネタになってます。なるほどね。大島選手、それ作っていくときに、プロのレーシングドライバーである大島選手、それから不特定多数の一般のユーザーが乗るマシンっていう、そこの折り合いっていうのはどんなふうにして作り上げていったんですか？当然やっぱサーキットに持っていって限界性能っていうのは僕らが評価して、そこはもう追い求めていくんですけど、同時にトヨタのテストコースの中だったり一般道だったり、そういったところでの評価も絶対に一緒にやるようにしてて、そこの評価もしますし、トヨタの社内のテストドライバーの方たちもいるので、もうとにかくそういういろんな人たちの意見をしっかり聞きながら、誰が乗ってもこれいいよねっていう車になるように一生懸命やってるのと、僕個人的にはやっぱそのプロなので、やっぱサーキットで評価してても、やっぱコーナー一つ曲がると次のコーナーからもうちょっと修正して乗っちゃうんですよ。ちょっとリア軽かったなと思ったら次のコーナーちょっとブレーキあまり踏まずに入っちゃったりとか。やっぱそれで僕らが乗れても、やっぱ多分僕が一つ目のコーナーで感じたことが多分一般の人たちが乗って感じることだと思うので、そこをとにかく忘れないように、車作ってました。なるほどね。あと今回 AT、これ GR ヤリスとして初めて AT が来たんですけれども、これはこういう高性能車をより多くの人に味わっていただきたいっていうのが AT を出した目的ですか？一つの目的はそうです。やはりマニュアルの免許をなかなか持ってない方の方が多いので、大多数の免許の方に AT の免許の方にこれをまず楽しんでいただくというのが一つの出発点と、もう一つはマニュアルと互角に戦う、もしくはそれ以上の性能をしっかり作り込もうということで、本当にプロのドライバー、マスタードライバーと考えながら作ってきました。斉藤さん、これ出してみて AT と MT 両方選べるんですけど、お客さんはどんな感じで選んでます？割合今、平均で見ると半々で選んでいただいてるんですけど、最近ちょっと AT の方が多い傾向にあります。これは当初の予定として予定通りな感じですか？ほぼほぼ予定通りなんですけど、 AT のが上回るっていうのはちょっと考えてなかったですね。なるほどね。でも嬉しい想定外
です。そうですね、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ではここで GR ヤリスの評価に行きたいと思います。僕の評価はこのようになりました。さらに鍛え上げた体幹が生み出す速さと安心感です。で、鍛え上げる場としてモータースポーツを選んだんですね。そして鍛え上げる人が大島選手のようなプロのドライバーであったり、そして斉藤さん開発責任者、今回つなぎ姿で出てきてくれたじゃないですか。斉藤さん本当にラリーとかさっきとの現場に行って本当にもうメカニックたちと一緒になって手を油まみれにしながらこの車を鍛え上げている。それがやはり今回の、新しく改良されたヤリスにも十分に生かされている。僕らユーザーとしては乗ると速いな、速いだけじゃなくて安心して走れるなと、そういうところにつながっていく、ものすごくいいつながりっていうのがねできているなと感じました。で、×はですね、エンジンの感能性です。この車は当然速いです。で、もう出力に関しては文句なしなんですが、例えば音みたいなところでいくともうちょっといい音を聞きたいなみたいなのがどうしてもあるんですよね。で、アバルト595みたいなね、そういう部分での人の魂を揺さぶるようなところまでこの車進化してきたらさらにすごいことになりそうだなと、そんなふうに思いました。はい、私は丸なポイント、これはモータースポーツを楽しむ上で大切な要素を磨き上げたことだと思います。で、もちろんその一般道の走りを見る上ではトヨタの量産車として信頼できる車にもちろん仕上がってるんですけど、でもモータースポーツっていうのはその見えないレベルのところを待ったなしの場で即座に対応することが求められるわけですよ。で、安全に確実に走る上で、そうした意味でこの GR っていうのはスポーツドライビングを楽しむために生まれたブランドだと考えると、やはりGR らしい走りにこだわった車作りだなというふうに思いました。そしてバッテン、これはあえて言うのであれば、本当は言わなくてもいいんですけどインパネの質感が少しそっけないかなと、あれだけマイナーチェンジでそのインパネの構造を変えるだけの変更をするって結構コストもかかるし、なかなか手を入れられない部分なんですけど、シートベルトをした状態ってなかなかスイッチ手届きにくいんですよね。で、そういうところもちゃんとやってくれたっていうのは、モータースポーツ楽しむ身としてはこれもやっぱり GR らしい。ただその質感が日常的にこだわりの車に乗るっていう観点で見ると、もうちょっと何か工夫があってもいいかなと思いました。質感はちょっとでも機能は文句なしっていうのはこの僕が書いたエンジンのところと似てるのかもしれないね。そうですね。はい、2人の評価はこのようになりました。 Engine for the life. ここで視聴者からのメールご紹介します。神奈川県10代の方です。10代の見ながら毎週番組楽しみにしています。免許取れるのはまだ先のことですが、お二人が人生初めて乗った車を教えていただきたいです。なるほど。僕最初に買ったのは初代 CRX だったんだけど、最初に運転したのは A60 型っていうセリカ3代目セリカの GTTS っていう当時200台しか作られなかったグループ B ホモロゲ用の車だったんで、それ親父が乗ってたので、これサファリラリー3連覇した車なんですけど、あれでね、もう親父と隣に乗ってもらって1日箱根伊豆スカイレイン走り回ったっていうのをすごい記憶に残ってるな。でもそういう車ってちょっと今回の GR ヤリスにつながるとこありますね。いや本当にね、今考えても感触すっごい覚えてますよ、生々しく。ともちゃんは？私はオペルのメガワゴンっていうオートマの大きいやつに乗り慣れて、その後 RX7 買ったんですけど、はい、なるほどね。意外にだから1台目の車っていうのはね、その人の車人生に大きな影響を与えるよね。はい、でもこの GR ヤリスなんかは例えば、ご両親と一緒にシェアして若い人が乗ってみてほしい1台ですよね。確かに確かに。でも本当にね、今回乗ってみて、あるいは斉藤さんの話を聞いてみて思ったのは、 GR っていうブランドがもうまさにこういうブランドなんだなと。着てる服がね、スーツとかじゃなくて、つなぎじゃない。そうですね、でそういうモータースポーツの現場から生まれたものを市販車に入れるのが GR なんだよっていう、本当これ強いメッセージでしたよね。今こういう内燃機関車の楽しいモデル出すの難しい時代ですけど、もっと頑張ってほしいですね。これからね、ますます楽しい車作っていってほしいと思います。それではまた来週。旬のニューモデルをモータージャーナリストの岡崎五郎と藤島智子が徹底紹介する車総合情報番組、それが車で行こうです。
TVK では毎週日曜夜10時、再放送は毎週土曜朝11時で好評放送中です。また番組のホームページからは過去の見逃し配信や放送内容が簡単に検索できます。皆さんのより良い車ライフにぜひお役立てください。Engine for the Life